ハローだ、モコと申します。今回はですね、久々にポケモンカードのオリジナルパック開封していこうと思います。はい、今回合成に行かせていただきました。1バック1000円のオリジナルパッキング、こちらかける20、つまり2万円分のオリパ、はい、買ってきました。で、大当たりの枠として、なんかリリエの SR とか、まあその他もろもろシロナとか、まあ結構、まあ、デデンネだのカプテテフだのいろいろ入ってるっぽいので、まあちょっと久々にこのドキドキ感を味わっていこうかなと思います。ちなみにこれはあれですね、デッキのスリーブです。はい、カードスリーブ。最近なんかもうなんかポケモンカード公式のなんか絵柄入ったやつじゃなくて、こういう無地の海外産のちゃんとしたやつに僕カード入れてます。はい、じゃ早速ね、ちょっとこれね、まあバラバラってなっちゃってるんで、開けやすい感じにしていきましょう。はい、はい、意外とこの作業大変でした。では早速開けていきましょう。まあ、なんかもうこのね、なんか段ボールの袋みたいなやつに開けたらもう速攻でカード出てくるみたいなんで、ちょっとこれから開けていきます。はい、モーカザル、そしてシルバーディ GX、 さらにはおー、なんか無作為に入ってんな。これ1パック1000円か。え、これ1000円の価値ある？レントラ全然わかんない。なんかめちゃめちゃランダム性高くね。どこ1パック6枚入ってんだ。本当のポケモンのカードのパックみたいな。1パック一応これ1パック1000円でしたからね。はい、まあリーリエ、まあこれは大体50円ぐらいなんで、まあこれはさすがに外れ枠と信じたい。まあちょっと当たりの上がちょっと高すぎて、やっぱその外れ枠は、おー、でもなんかこの絵柄違いカビゴン来ましたね。はい、カビゴンウィーブ、この間先日東進さんのデッキにも入ってましたね。はい、ヨロモ、そして今日のマナ、はぁ、ウソッキー、コハルヨ。なるほど、1枚当たり枠があった、あとはなんかまあちょっと汎用っぽいカードみたいな感じか。はい、という感じでございます。まあどんどん次々開けていきましょうか。まあ当たり枠がな、ほんとリレーとかのレベルになってきてるからな、そう考えると積んで、かなりこれ長い戦いになると思います。何このバン、このバンギ初めて見たんだけど。はい、ポケモンキャッチャーバンギラス、不思議マナー、ジガルデ、積んで、鉄火具や、まあもう見るからに外れと分かるパックではあります。さあどんどん行こう。ルガルガン、エモンガレス、あ、でもレスキュータンク今地味に500円ぐらい、400円かぐらいするから、まあちょっとこれは嬉しいかな。はい、まあこういうオリパからこういうのが出てくれるのは嬉しい。エムリット、なんだこのエムリット、初めて見たわあ、トワイライトアイ、たまに最近たまに使われるやつですね。ルガルガン GX、 静寂の波、自分の場にアグノムがいるなら相手のポケモン全員の抵抗力が全てなくなる。はぁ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 、まあそのあれか、ユーマ同士で惹かれ合うみたいな感じか。次行きましょう。ルガルガンとエンペルト、これなんかミラーカードと当たり枠って感じで、多分ここが全部外れ枠なんですかね。あ、フィールドブロワー、アロキュー、まあ汎用カードといったらゲノセクト GX、 の SR かなこれは。んー、ちょっとつかみどころがないオリパすぎて僕の反応に困ってしまうんですが、さあ次行ってみましょう。フルガリオ、あー、サーナと GX だ。最近はちょっとまたなんか値上がりしてねえのか。めっちゃこっちでソルガリオ、さらに、あー、マナフィング、ミズゴロウ、鉄かぐや GX、フォースキャンセル、あ、で、これ、あれだ、ディスカバリーの方だ。ディスカバリーの方で、ハチマキ、まあ、マナフィーも一応、こっち置いとくか。かなりマジ、つかみどころねえな。本当にリレーとか入ってる。あ、またサーナイトだ。サーナイト GX、そしてナエトリング。あ、穴抜けの紐は、まあ、地味に。まあ、こういう、地味に嬉しいトレーナーズカード入ってるのは、ありがたいですね。デンジュモク、スイクなどなど。はい、さあどんどん上げていきましょう。たまたま、あー、弱し、おー、 FGX、 なんか色違いバージョン、まあ、ただそんなに高くない。なんかウルトラ、なんだっけ、ウルトラシャイニーのカード軒並みやれてんだよな、安いんだよな。なんかこの前もびっくりしたのが、カードショップ行ったら、あー、ハロキュー GX の、あ、これ当たりじゃない、地味に、あ、これも当たりじゃん、これも当たり、地味にこれなんかもね、普通に使うかもしれないし、ノーなんかも。
アステロラ、アローラ、フィーコン、まあ、ちょっとこっち置いとくか。まあ、踊りより、この踊りよりもね、ダメージカウンター振りまく感じなんで、まあちょっとまあありがたいんだけど、まあ、こっちかな。なんだっけ、ジュナイパーのカード買いに行ったんですよね。ジュナイパーが、なんか通常のレアよりウルトラシャイニーで入ってるあの色違いの方が安かったんですよね。あれマジびっくりしたわ。このマニューラ普通に今使うから嬉しいよ俺は。ジブルダー GX の方が強そうだな。あーなんかでも1枚ちょっと大物は欲しいよね。あ、波動予知、コバルイング、ネクロズマ、火炎獅子、スピア、イリバ、あーどうしよう、これマジ本当に何も見どころねえ動画になりそうなんだけど。グレーシア GX、 あ、白な、あ、デスカーン君だ、俺が最近使ってるやつ。最近ちょっとめっきり対戦動画上げてないんですけど、裏ではね結構対戦やってて、新デッキも作ってて、最近俺の中でマジでデスカンデッキが流行り、ガチゴラス、鉄かぐや、アロラペドベトイング、まあ1000円のオリパでな、1000円のオリパだからマジリーデネスタルとか来てくんないと相当これ損すると、相当な損になる気がする。ああ、セレビ、不思議花、コバルオン、ネストボール、ケララッパ、いや微妙助けてくれー。あと何パックだ、結構もあげたな。シンボラ、マナフィ、ハウ、キュレム、マナフィ、いや俺は信じる、リーリエの波動を感じろ、リーリエの波動を。ラッチョスラトル、これなんかもう100円ぐらいらしいよ今このカード、やばいよねタッグチームの。あー白な、うわ嬉しい。バンギラス GX、 ブーバン、こいつまあ次のダブルブレイズでね炎強化されるから一応見とくか。ファイヤーが喉の中コンポケモンついてないのに2個取らしてその場合80ダメージ追加、未進化でこれなら160ダメージ、まあ他のポケモン使った方がいいね。エネルギートラッシュしてもっと高回復出るやつなんぼでもいるから。シンボラ、あ、腹の SR だ、パワスコ、カメックス、アクアパッチ、腹の SR、 これ今いくらぐらいだ、そんなにでもしないだろう、だって使わないじゃん腹の SR 使わねえもんな。ドロバンコ、アーギオン、ベベノビング、スーパーポケモン会社、ネクロズマ、さあラスト1パックです。ちょっともう中身見えちゃったけど、え、どうするこれ、はい、ハイパーボールでしょ、なんもねえやん、ねえこれで1パック1000円はちょっとさすがに待たんなかったから不満言いたくなっちゃいますよね。だってこんなんリーリエさ SR 出てもちょっと回収ぐらいじゃん、2万使ってんだから。え、ショーもねオリジナルパック出しやがってよ、まあ見せ目はあえて言わないでやるけどよ、マジでこんなもう今度全部売ったるわもうカード。やっぱねオリパはねダメだね、かなんかやっぱその変に社交心煽ってくるけどこれが現実っすよ、はい、このニューラとか地味に嬉しいんだけどね、このなんかキラーバージョンのやつ、アロキュー GX、これも、これもでも、ジュルタシャイニーのやつだから、そんな高くねえんだよな。いやー、本当にリーリー SR 入っとったんかって感じやな。まあ、全部買い占めなかった俺が悪い。悔しい。もう次見かけたら、もう全部買い占めるわ。多分、一袋も回収できてねえんじゃないか。今度なんか余ったポケカを全部売りに行く動画みたいなの出そうかな。はい、ということで皆さんご視聴ありがとうございました。え、首屋されてる人なんだ、これ出ます、出ます、スタート早い、スタート早い、早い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 、いやダメ、はいよ、あの100円のやつだけ、いや一応さんはあるぞ、5000円が何倍になるか、5000円だったの、え、マジで熱くね、それ。